はい、お待たせしました。それでは、時間ですので、開けいたします。扉閉まります。扉付近の方はご注意ください。このバスはショッピングセンター、新満団地、避難病院、南新満団地を経由してあけぼのまで参ります。次は港でございます。はい、開けいたします。ご注意ください。ご乗車ありがとうございます。次は東慶神社でございます。竜神観光へお越しの方はこちらでお降りください。日本の橋、世界の橋は全地域に日本交通公社第一で竜神観光へお気軽にどうぞ。次はつぶり坂でございます。止まります。はい、それでは次、つぶり坂で停車いたします。もう少しお待ちください。はい、まもなく止まります。降りられるときは、バスが止まってからお立ち上がりください。車内にお忘れ物をされないようご注意ください。ご乗車ありがとうございました。
100円です。はい、ありがとうございます。それでは発車します。はい、ご乗車ありがとうございます。はい、それでは扉閉まります。はい、発車します。朝日ヶ丘振興局前、朝日ヶ丘振興局前でございます。次、止まります。はい、まもなく止まります。降りられるときはバスが止まってからお立ち上がりください。車内にお忘れ物をされないようご注意ください。ご乗車ありがとうございました。はい、100円です。はい、ありがとうございました。はい、それでは発車します。ご注意ください。朝日ヶ丘12番地、朝日ヶ丘12番地でございます。あちらに降りるのは、座席の上に置かないようご協力をお願いいたします。
まってからお立ち上がりください。車内にお忘れ物をされないようご注意ください。ご乗車ありがとうございました。はい、ありがとうございました。足元お気をつけくださいね。はい、それでは発車します。ご乗車ありがとうございました。次は避難病院でございます。車内にお忘れ物のないようご注意願います。
けぼのでございます。